使うことの喜びを文禄チャンネル。どうも文禄です。今日はですね、特別企画としまして、パイロットのフリクション、これのね、完全解説版というものをね、作ってみました。2023年1月時点でのフリクションの全商品をどういったものがあるのかっていうのをね、分かりやすくね、説明していくんで、この動画1本見ればもうフリクション博士になれるっていうね、そういう動画になっています。題してフリクション完全特本、従来品から新作のゾーンまで完全解説というね、そういう企画になっています。でフリクションなんですけど、キャッチコピーはね、消える筆記具なんですよね。まあ発売当時ね、すごくセンセーションを巻き起こしたものですけど、発売したのがね、2007年の3月なんですよね。それが最初の発売なんですけど、フリクションというのはね、摩擦という意味なんですけど、摩擦熱で書いた文字を消すことができるんですよね。それで消える筆記具というね、キャッチコピーで売り出して、これが大ヒットするわけですよね。でパイロットのもう代表作になっていくわけですよ。で今日までにね、なんとね、30億本も販売してるってことでね、まあ海外でももちろん販売してるんですけど、まあ日本の人口を1億人と換算すると1人30本持ってるっていうね、そういうレベルになってくるっていうね、すごいですよね。でね、もう社会現象になった商品なんで、これ僕もね、10年ぐらい前だいぶ使いましたね。なんかもう何でもかんでもフリクションって書いて、やっぱりね、ボールペンで書いた文字を消すことができるっていうのはね、それはすごいことだったんで、もう書いては消し書いては消しね、それが楽しかったですね。とにかくで重要文書の注意書きに、消せるボールペンは使用しないでくださいっていうふうにね、注意書きが書かれたんですよね。そういう注意書きが書かれるほど社会現象になった商品なんですよね。いやすごいっていうことでね、で僕ね、今回の企画動画のために現行品のフリクション全部でね、なんと24種類あったんですけど、24種類すべて集めました。いや結構費用かかったんですけど、後悔はしてないです。なぜならね、どれもね、素晴らしい商品だったんですよ。非常にいいものばっかり、ほとんど当たりでした。これは本当に買ってよかったなと思ってますね。で今現在ね、フリクションの 3.0 っていうのがね、すごいね、SNS で話題になってるんですよね。フリクション 3.0 CM でもすごいやってましたよね。フリクション 3.0、もうフリクション 3なのっていう感じですよね。まあ登場したのがね、2007年の3月、それがフリクションの 1.0 なんですよ。でその3年後にフリクションの 2.0 が登場します。まあ別に 2.0 って歌ってたわけじゃないんですけど、それを 2.0 とします。それが2010年の7月で、まあそれがね、ノック式になったんですよね。それまではキャップ式だったけど、3年後にやっとね、ノック式が出たってことでね。で2022年についにね、フリクション 3.0 が出るってことで、それがゾーンテクノロジーってやつで、今そのゾーンテクノロジーがね、すごく話題になっている。このゾーンテクノロジーはまあね、インキが大きく変わったんですよね。これまでのインキよりもかなり濃くなった。まあフリクションってね、よくね、インキが薄いっていう風に言われるんですけど、インキがバージョン2にアップグレードするんですよ。これまでもね、バージョン1のインキね、数々のマイナーチェンジを経てね、今までに今日まで至るんですけど、全く明らかに大きなアップデートをしたのは2022年の11月なんですよね。そこでドンってね、性能が格段に上がるわけですよ。そこでもうこれはもうパイロットとしてはね、もう売り出さないといけないってことで、フリクション 3.0 って銘打ってね、そこからドーンってね、売ってるわけですよ。まあね、フリクションが誕生してこれが発売するまでに15年かかってるわけですよ。15年かけてね、ついにね、すごいいい形になって出てきたんで、でさらにね、フリクションってね、これからもどんどん良くなっていくんだなっていうね、そう予感させる商品だったんですよね。おそらくね、これはね、家庭にしか過ぎない、まだね、もっと良くなっていく、そう思わせる商品なんですよ。だからね、フリクション 4.0 は必ず現れてくると思うんですよね。まあとにかくね、もう面白い。それがフリクション 3.0 もすごく面白いし、で今ねフリクション 2.0 を振り返ってみても、すごくいい商品が多くて、面白いです。とても面白い。ということでね、
今日はフリクションの歴史を振り返りつつ、フリクションの全商品を見ていこうっていうね、そういう動画にしてます。じゃあね、こっからね、フリクションの歴史について話していきます。フリクションの歴史なんですけど、実はね、なんとね、1975年まで遡るんですよ。え、そんなにって感じですよね。1975年にそのね、最初のインキが登場するんですよね。やっと最初のインキが完成するんですよ。それが原点ですね。それのインキ名はフリクションじゃなかったんですよ、まだ、当時はね、メタモインキだったんですよね。おそらくね、メタモフォーゼのメタモだと思うんですよね。そのメタモインキがフリクションの前身になったということですね。ただしね、まだね、筆記具に使えるような代物ではなかったんですよ。そのインキが最初に、脚光を浴びるのはね、1985年、10年後ですね。おもちゃのね、メルちゃん人形に使われるんですよね。パイロットってね、筆記具のブランドでもあるんですけど、もう一つの顔としてメルちゃん人形を製造販売している顔っていうのがあるんですよ。メルちゃん人形もパイロットの経営の骨子の一つでもあるんですけど、その二つの顔があるわけですよね。まさかね、そのね、フリクションの最初のインキがメルちゃんで使われて成功したものだったとはね、それはね、ちょっとね、知らなかったですよね。で、エビフライのおもちゃなんですけど、そのエビフライを冷水につけるとエビフライがこんがりとね、狐色に焼き上がるっていうね、そういうおもちゃだったんですよね。いや、意外でしたね。次、2001年、16年経ちましたよ、そっから。メルちゃんも長いですね。最初にメルちゃんで遊んだ子なんて今30歳超えてますよね。長いんだな、メルちゃんって。メルちゃんで実用化されてヒットしてから、そっから16年後初めてね、これ筆記具に使えるんじゃねって思ったのが2001年なんですよね。こっからね、そのメタモインキを使って筆記具を作ってみようかっていう話が出て、ここから開発が始まるわけですよ。で、2002年、こすると色が変わるイリュージョンっていうね、筆記具がね、登場するんですよ。黒い線で描いたけど、こするとね、青い線になるみたいな、そういう筆記具だったんですよ。これがフリクションの前身のメタモインキを使った最初の筆記具だったんですよね。で、2022年ね、限定でね、イルミリっていうね、ペンがね、パイロットから出てるんですよ。このイルミリっていうのが、まさにね、このイリュージョン、これみたいなやつなんですよ。だからね、イルミリってね、別に新しい商品じゃなくて、かつてのフリクションの原点となったイリュージョン、それをもう一回やってみたっていうようなね、そういう商品なんですよ。で、こういうふうに筆記具は出たはいいが、まだ今のところお遊び的な商品ですよね。ファンシー文具みたいな感覚ですよね、今で言うと。まだね、実用的じゃなかったわけですよ。そして、2005年にインキが改良されます。温度変化がね、マイナス20度から65度まで拡大するんですよ。マイナス20度から65度だったら、普段日常使いしていてインキの色が変わることがない温度ですよね。車の中にインキを放置するとかしなければ、部屋の室温として65度ってないと思うんで、これは実用的ですよね。ということで、やっとね、インキが実用的になった。ここでフリクションインキという名前になるんですよ。こっからフリクションインキが始まる。で、その2年後、やっとね、フリクションが商品化される。それがね、フリクションシリーズの第1弾、フリクションボールなんですよね。これが元祖ですよ。で、このフリクションボールが今後続くフリクションシリーズの全てのベースになっていくわけですよ。こっからいろいろな商品に派生していきます。今から紹介するね、フリクションの様々な商品、これはね、このフリクションボール、これをベースに考えると非常に分かりやすくなっています。実はね、フリクションってね、名前でね、その商品が何なのかっていうのがね、一目で分かるようになってるんですよ。この名前、今のところ全部のフリクションがこの名前のルールにのっとって命名されています。ということで、この名前のルールを今からね、説明していくんですけど、ただこれはね、パイロットで公式に言っている分類じゃなくて、おそらくこういう分類でつけてるんだろうなっていうね、勝手にね、うちのチャンネルで思って言ってるだけなんで、参考程度にしてもらいたいんですけど、今のところこのルールで命名されてるんで、この命名ルールを覚えておくと面白いという話です。
じゃあちょっと書いてみますけど、フリクションってね、書き方にちょっとコツがあるんですよね。ボールペンってね、結構筆圧かけて書くことあるじゃないですか。あんまりね、フリクションってね、筆圧は強くしない方がいいんですよ。筆圧を強めに書くとね、線がね、薄くなるんですよね、筆圧をかけると。線の真ん中が白くなっちゃうわけですよ。でも、筆圧を弱めに書くと、ちゃんと黒く線が出る。で、消すときもね、線の跡も残りにくいんで、ちゃんと綺麗に消せる。ということで、僕はあんまり筆圧かけずに書くことを推奨します。はい。じゃあ、フリクションの名前ですけど、このペンを一つ例にとって説明します。このペンはね、名前がフリクションボールノックゾーンっていう名前なんですけど、だいたいね、お店に行くとさらに続いてるんですよね。フリクションボールノックゾーンウッド05みたいにね、そういう風に書かれてあるわけですよ、ラベルに。でね、一つ一つ名前を区切っていきます。フリクションボールノックゾーンウッド05、こういう風にね、6つに区切ることができるんですよね。で、この区切ったやつそれぞれにちゃんと意味があるんですよ。まずね、フリクション、このフリクションっていうのは、これがフリクションのシリーズだよっていうことを示しているわけですよね。で、次ボール、このボールっていうのはこの商品のカテゴリーを示してるんですよ。で、ノック、このノックっていうのはこの商品のスタイルを示しています。で、ゾーンっていうのはこの商品のテクノロジー、何を使っているのかっていうのを示してるんですよ。で、このウッドっていうのはこの商品のグレードですね、グレードを示してます。で、05っていうのはこの商品のボール系を示しています。ということでね、この組み合わせで全ての商品を説明できるんですよ。それぞれ一つずつ説明していきますと、フリクションボールは200円ですね。カテゴリーがボールってなってますよね。ってことはね、これはボールペンってことなんですけど、ここにボールって言ってるぐらいだから、他にもボール以外にもあるってことですよね。じゃあ何があるのかっていうと、他にあるのはポイントですね。ポイント、まあポイントもボールペンなんですけど、これはね、シナジーチップが使われてるタイプなんですよ。シナジーチップっていうのはペン先がすごく細くなっているタイプですよ、うん、こういうタイプのやつ、これをポイントっていうカテゴリーに入れてるんですよ。で、他にもね、フリクションライト、これは蛍光マーカーですね。で、カラーズ、これはサインペン。で、ファインライナー、これはね、ミリペンですね。で、スタンプ、これはスタンプタイプのやつですね。で、カラードペンシルっていうのもありますね。これはね、色鉛筆タイプなんですよ。そしてイレーザー、イレーザーっていうのは消しゴムですね。現行ではね、この8カテゴリーがありますね。でもね、やっぱりフリクションといえばボール、これが一番の花形なのかなというふうにね、思いますね。続いてスタイルね、これね、ノックっていうのがあるんですけど、これノックっていうのはノック式ってことですね。何も書いてない場合はキャップ式です。これはフリクションボール、何も書いてないからキャップ式ですよね。で、フリクションカラーズ、これも何も書いてないからキャップ式。で、フリクションファインライナー、これも何も書いてないからキャップ式ですね。で、キャップ式っていうのはね、ノック式に比べて機構がシンプルなんですよね。だから製造しやすいんですよね。ということで、まあまずはね、最初はキャップ式から作るっていうのが、まあ筆記具の世界ではそれが常識なんですよ。うん、だいたい新製品投入するとき、最初はキャップ式から入って、それが成功したらノック式を出すみたいなね、そういう流れなんですよ。うん、フリクションもそういう流れでやってますね。目的はね、やっぱりインキですからね。このフリクションインキの商品を出すってことが第一目的なんで、それを最も手っ取り早くやるためにはもうキャップ式からやるっていうことね、それがやっぱ大事ですよね。で、やっぱり一番有名なのはノック式なんですよね。うん、僕も最初に買ったやつはノック式でしたね。ノックは単色で230円ですね。ということで、ノック式が一番人気なんですけど、うん、他にもあるんですよ。他にもね、スリムっていうのもあるんですよ。スリムっていうのは形状が細いやつね。これは180円ですね。で、もちろんね、フリクションシリーズね、多色ペンも出てるんですよね。赤と黒一緒に使いたいなっていう人のために多色ペンも出てます。
ということで、赤と黒の多色ペンのやつは2って書いてあります。ノックはね単色なんですよ。でも2ってやつは黒と赤2色になってます。でこれ400円ね。でもっと色使いたい、青も使いたいなっていう人のために3もあります。3は黒と赤と青が入ってて、これは600円ですね。でね、さらに緑も使いたいっていう人もいて4もあります。4は800円ですね。というわけでね、234のね多色ペンがあるんですよね。はい、次テクノロジーの部分。今のところね、ずっとテクノロジーの部分は何も記載がなかったんですけど、新たにゾーンテクノロジーの商品が出てきてからゾーンと書かれるようになりました。まあこのゾーンテクノロジーについては別の動画でねじっくり解説してるんで、そっちの方を参照してほしいんですけど、本当にいろんな機能がついてるんで、4つぐらいね新機能がついてるんで、まあ大きな違いはインキがねバージョン2になって、インキの色がすごく濃くなったってことですよね。それが一番の違いですね。まあここのテクノロジーのやつね、今のところゾーンがついてるかついてないかの違いですけど、今後ね新しいテクノロジーの商品が出てきたら、また新たな名前がねここの位置に入ってくるのかなっていうふうにね、まあ僕はそういうふうに予想してますけど。で続いてグレードね。グレード、何も書いてない場合はノーマルのグレード、ノーマルのやつはラバーグリップってことですね。このノックゾーン、これ普通のやつはラバーグリップなんですけど、これは500円ですね。でこれのさらに上のグレードがあって、ウッドグリップのやつね、ちょっとグリップが木になったことでグレードが上がるわけですよ。で値段も上がる。でさらにねこれよりも上にマーブル調グリップっていうのがあるんですよね。まあこれはウレタンですね。ウレタンで作られたグリップなんですけど、ウレタンってねすごくいい素材使ってるんで、まあウレタンってアクリルよりもねちょっとね高級なんですよね。筆記具としてはね結構新しい素材になってくるのかな。まあそこら辺が使われてるということで、まあ値段もだいぶ高くなるんですけど、こちらは3000円っていうことで、さらにグレードが上がってますよね。ということで一つの商品なんだけど、軸のマテリアルを変えることでグレードを上げていってるわけですよ。それで値段も上げていってるってことで、お好みでどうぞっていう感じなんですよね。でねこの多色ペンの3、これも普通のラバーグリップのやつの他にもメタルっていうのもあるんですよ。でメタルっていうのはこれメタルグリップになるのかと思いきや、実はねメタルグリップじゃないんですよね。下のところが金属になってるっていうタイプなんですよね。これがメタルってやつなんですよ。まあ下が金属になることで程よい重量感で書きやすくなっているってことね、そういう違いを出してきてるわけですよ。でこのねメタルのやつは1500円ですね。でさらにここを木製にしたウッドもありますね。ウッドは2000円です。ということでレベルを上げてきてます。でこの4の多色ペンも普通のやつの他にウッドのやつありますね。木製のグリップのやつ、これはね3000円ですね。ということで結構いい値段がします。でねもっとねプレミアムな感じを出そうということで、このグレードにねビズっていうやつがあるんですよ。そのビズっていうのは普通のやつよりもだいぶプレミアム感を出した商品になっていまして、例えばこのねフリクションボールノック、これもフリクションボールノックビズっていうのがあるんですよね。それがこれなんですけど、これは2000円ですね。通常タイプが230円なんで9倍高い商品を投入してきてる。でもすごくこのビズの方は高級感があるし、ビジネスで使っていても通用するようなタイプですね。とてもいい感じのやつですよ。でこのビズのやつね、他のラインナップにも出てて、このフリクションボールスリム、これもフリクションボールスリムビズっていうねビズグレードで出してるんですよ。こっちもねちょっと普通のやつに比べるとだいぶビジネスマン向けのね大人の感じを出してますよね。でこっちの多色ペン、この2のやつもビズが出てて、こんな感じのね黒いマットブラックのボディで、これは3000円ですね。これは通常タイプの8倍の値段で出してますよね。でこっちの3のやつ、これもビズが出てるんですけど、これなんですけど、これはねちょっとグロッシーブラックのやつで、すごいなんか万年筆みたいな雰囲気を醸し出してるんですけど、フリクションボール3ビズ、これがねフリクションシリーズの全ての中で最高級ラインナップになっていますね。
これがなんと5000円ということで、いやフリクションに5000円ですよ。うん、あとはねこのフリクションポイントの方も展開があって、フリクションポイントはフリクションポイントノック、これがね通常版なんですよ。フリクションポイントノックビズがこれなんですけど、こっちはね軸にね特殊塗装をしてやって、まあそういうことでちょっと値段も高くなるんですけど、なんとこれが3000円ということでね、結構いい値段のね、通常のやつの10倍以上の値段で攻めてきてるっていうね、そういうものがありますよね。はい、ということでこんだけ種類があった、全部で24種類、これだけのフリクションシリーズってあるんですよ。壮観ですよね。この中で一つおすすめをするならどれかっていうやつなんですけど、うん、僕の一番のおすすめはこれですね。フリクションボール4ウッド、これです。僕はねずっとね黒一筋でやってきて、手帳を書くときも全部黒で書いてたんですよ。その僕がこのフリクションボールノック4を使うことで、いろいろ色を使い分けるようになったんですよね。そうするとね、なんか色使い分けるとすごく分かりやすくなったんですよ。うん、これだったらねもっと前から色使い分ければよかったなと思って、うん、なんか色を使い分けることの楽しさを教えてくれたペンでありますよね、これ。ですごくね濃ゆくね色が出るんで、ノートの見た目がすごく良くなったんですよ。濃いめに出てるのにちゃんとね綺麗に消せるっていうところがね、もうそれがもう楽しくてしょうがない。でこのウッドグリップね、この木製のグリップがねすっごくね手に持っていて気持ちいいんですよ。で結構いい重量感があってね、もうしっかりホールドしてくれる。でグリップ力もすごくこの 木でね滑らないし、もうねフィット感がね、手のフィット感がたまんないんですよね。うん、であとはこのイレーザーね、書いた後ねガシガシ消せるんで、このイレーザーも結構いいですね。シャーペンについてる消しゴムで消すか普通の消しゴムで消すかの違いぐらい圧倒的に差がありすぎる。うん、ということでフリクションイレーザー、これはマストアイテムですよ。まあ僕もこの4色ボールペンを手にして、すごく手帳ライフがね充実したものになったなっていうふうにね思ってます。でもねほんとどれもいい商品でね、どれか1本で選べないですよね。もうどれもいいんですよね、ほんとどれもおすすめ、いいですよこれ。やっぱりフリクションはね勉強にもいいですよね。考え事をメモするのにもねすごくいいですし、消えてもいいものにはねもうこれフリクション一番いいと思いますよ。消えちゃいけないものにはね使っちゃいけないんですけど、消えてもいいものにはすごく使えますね。すごいガシガシ書いてガシガシ消せる。まあねよくねフリクションってね薄いって言われるんですけど、それはね普通のゲルボールペンと比べたら薄いですけど、僕はね比べるなら鉛筆ですね。鉛筆と比べるべきだと思ってます。鉛筆と比べるとフリクションの方が濃いんですよ。しかもね鉛筆よりもフリクションの方がよく消える。鉛筆ってね消しゴムでもなかなか綺麗に消せないんですよね。 2B とかそういうの消せないんですよ。でも 2B よりも濃いフリクションのインキはちゃんと消えてくれる。ということでね僕はボールペンとして使うよりは濃い鉛筆を使ってるようなね、そういう気持ちで使ってますね。その方がいいと思うんですよ。まあ鉛筆よりも濃い、そしてちゃんと消せる、その安心感。線が濃い方がねやっぱりねアイディアがすごく湧いてくる気がするんですよね。うん、だから僕はフリクションが好きなんですよ。でまあ今回そのフリクションが 3.0 に突入して、フリクションボールノックゾーンを出してきたわけですけど、すごい話題になってるし本当にいいものなんで、これは本当ねパイロットの本気が伝わってくるね素晴らしいペンになってると思うんで、やっぱ最強のペンをね作ってやるんだっていうね、そのパイロットの意気込みをね僕はね感じ取ったんで、これからもうちのチャンネルではねフリクションはね積極的にねプッシュしていきたいと思ってるんで、うん、というわけでね今日はねフリクションについてね長々と語りましたけど、いかがだったでしょうか。面白いなと思ったらぜひねチャンネル登録高評価お願いしますね。ではまた。